ちょっと横詰めようか。清子くんは細身だから。わあ、かわいい。学園祭演劇部門の優勝はいただきね。みんな聞いて、王子様役の加藤くんが足を捻挫したって。え、なんというベタな展開。いきなり床から入るな。そう以上、兄くんが王子様役やってくれるの。まあ流れ的にそうなるだろう。え、本当にできるの兄さん。お、うわあ、綺麗。それ演劇の衣装。どうしたの兄さん、王子様なの。あなたのような飛び入りに果たして王子様が捕まるのか。ひよこちゃんは意地悪なママ母。そうだよ、プッシュだぞ。ひよこくん、そろそろ我がクラスの発表時間だぞ。え、どうしよう、まだ全然打ち合わせしてないのに。任せない、アドリブで俺が何とかしてやる。破綻へのフラグ。続いては2年1組による劇プリンセスが一杯を送る。セリフは俺が幕の裏で喋るから、気をつけはそれに合わせて適当に動け。知らないわよ、どうなっても。適当に。おっ、オラプリンセス。どうした？オラ、天下一プリンセスを決定する天下一武道会。プリンセスモーニングスター。おしまい。おしまい。そのナレーションは我がプリンセス四天王の中でも最弱。誰？私はプリンセス四天王が一人。キラユキ姫。黙れ、本当は恐ろしいグリムドア。この先にいる王子に会いたくば、まずこの私を倒すがいい。どういうことよ。魔女の呪いで顔をおっさんに変えられてしまった王子は、舞踏会で勝ち残った姫にキスしてもらえば呪いが解けるのだ。え、顔がおっさんの王子。俺白雪姫よ。貴様のような青びょうたんにこのシンデレラが倒せるかな。何、主こそ灰にしてくれよぞシンデレラ。かっこいいな姫様たち。くらえ、白雪狂犬の陣。残像だ。一回の女子高生の動きじゃねえ。私の負けよ、行くがいいわ。お先に失礼。さあ次の姫は誰。おや指指指。おや指。黙れからの親指。やがましい。とにかくお前はここで終わりさ、シンデレラ。ひねり潰してくれ。この私を忘れてもらっちゃ困るわね。誰、このシルエットは。出ました、半魚人間、人面魚の人魚姫です。嫌な言い方すんな。下半分が魚の人間に何ができるってのよ。よいしょよいしょ、よっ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 。さあシンデレラ、王子様なんてどうでもいい姫だ。シンデレラ姫が百合姫にされる。ダメよキヨコ、こんなところで負けちゃ王子様とのキスができなくなる。でも頑張れ頑張れ。え、キヨコちゃん頑張れ。本人もほら客席で応援してくれている。負けるわけにはいかない。優勝はシンデレラ。だからおっさんに触れた王子様に口づけよう。いいのよね、そういうシナリオだし、本人も応援してくれていたし、本人も…あれ、うんうん、誰じゃお前は。お父さんさん。え、あー。3分だけしかない、僕の時間は伝わらない。3分たくみに使ってこういう伝えたい伝わない伝えたい伝えたい。